どうも、圧力鍋を使ってシチューを作ろうとしたら、義母に圧力鍋って料理が下手な人が使うよねって言われたことがある嫁です。今日はトムヤムランチセットをしばきながら失礼します。この前玄関の掃除をしている時に義母がやってきて、私の手袋どこにあったのと言われたので、正直に知らないですよと伝えました。すると義母があなたがどこかにしまったんでしょと疑ってきたので、本当に知らないですって伝えたら、嘘ついてんじゃないよって切れてきて、ババア。その後結局自分の部屋で見つけてって、ババア。私を疑ったことを謝らなくてババア。もう人じゃなくてババア。今度私の手袋どこにやったのって切れてきたら、次はキッチンに置きっぱなしでしたよ。はいこれって言って汚いゴム手袋を渡したらウケるかなって思ってます。というわけで今日のお昼は嘘つきババアの記憶喪失ヌードルをいただきました。ごちそうさまでした。ではまた。